こんにちは、カップ麺リスペクトです。今回いただくのは明星食品セブンプレミアム辛だるま旨辛豚骨混ぜそばになります。辛だるまさんってお店自体はもう閉店しちゃってるんですけど、セブンさんの方では辛だるまさんの商品っていうのをずっと販売してくださっていて、それがまあ僕大好きなんですね。ただそれは汁ありの話で、これが汁なしになっちゃったらどうなっちゃうんだろうっていうのはちょっとあります。そこがどんな風になってるのか興味ありますね。はい、ということでよろしくお願いいたします。今回もいただきます。お店を閉じた辛だるまさん、まさか監修の混ぜそばが出るとは。明星食品セブンプレミアム辛だるま旨辛豚骨混ぜそばでございます。はい、それではまずはしかし辛い香りがしてますね。あとは豚骨というより魚介かな、ちょっとほのかですけどね、辛さの方が目立ってる感じ。今ちょっとちっちゃい粒が気管に入った。辛さが強くて咳込んだわけじゃないです。ちょっと咳込んじゃったんでもう一口ですか。なんかパスタみたいな感じ、雰囲気は。麺を噛んだ時に結構ふんわりしてるんですよね。わしわし系というほど柔らかくないですけど、歯ごたえ系でもなくコシでもなく、質感はあるんだけどふんわりしてる。でそれをくるんでるのが辛めのトマトソースみたいな味わいなんですよ。これが本当にトマトが入ってるのかとわかんないですけど、パスタ麺にちょっと辛めのトマトソースを混ぜて食べてる雰囲気に近い。はい、それではこの商品を楽しむためのポイント参りましょう。かな商品なバンチ。はい、まずは豚骨の名店博多だるまの味わいをアレンジした豚骨混ぜそば、辛だるまさん、博多だるまさんの関係のお店です。はい、次、豚骨魚介の旨味と辛味噌ダレを合わせたコクのある旨辛さが特徴。なるほど、辛味噌でこんな感じになるのか、ちょっと確認してみます。はい、どういうこと、おしゃべりしながらいただきます。ちょっとね、麺がいっぱいあるんで気持ちに余裕を持って食べます。ゆっくりペースで食べます。焦んなくていいから。それではまず麺をしっかり噛ませていただきます。やっぱりふんわりしてますね。多分和菓子でこういうのありますよ、きっと。固めの寒天の和菓子ね。麺を食べてる感じはもちろんあるんですけど、食感を例えようと思うと同じ麺じゃなくて和菓子とかそっちの方を探しに行っちゃう感じ。面白い食感。これをもちもちって言うのかしら。ちょっとね、今までのもちもちの概念とはちょっと違います。じゃあ今度はこの周りのタレに着目をしてしっかり食べてみて。一人で目立ってるのは辛さです。それ以外は集団で味を作ってる、だから複雑な味が一つある感じなんですけど、ずっと口の中で噛んでるとちょっと甘みが出てくる。これ多分味噌じゃないですかね。味噌の感じですね、この甘さは。美味しいです、美味しいです。これをリピートするか。よし、最後まで結論出そう。
はい、それではここでこの商品の概要についてはいつもの通り動画の説明欄で気になるところをトークで補足させていただきます。まずこの個体製造は明星さんの製造所固有記号タス R 東日本明星さんの埼玉工場ですね。こちら明星さんの商品ほとんど作ってる、他にもちろん明星さん工場お持ちなんですけど、この埼玉工場で作ってる商品、うちのチャンネルの僕の動画で統計取ると9割以上ここが作ってます。はい、ブランドはセブンプレミアムということで、もう皆さんおなじみ、お安いのからお高いのまでいろいろお出しになってますけれども、このチャンネルではまだまだね、お店のコラボの商品というのを中心に動画化するのが精一杯なんですけど、そのうちお安いところもどんどん切り込んでいきたいなと。現在のところこのセブンプレミアム41本の動画を公開しております。それから混ぜそば、こちらはねカップ焼きそば、それから油そばと並ぶ汁なし界隈の代表格ということで、発想は自由、味わいは幅広く、そして大体四角っていうね、そういうカップ麺ですけれども、ここまでうちのチャンネルの再生リストには25本の動画が公開されております。この商品に戻りまして、発売日2024年8月27日こちらなるはや動画で撮っております。まだセブンさんの店頭にあるうちにね、リピートするかしないかを判断して、リピートするんだったらごっそり買おうと思って早めにちょっと動画を撮っております。価格は268円、 BB ではちょっとお高めなんすかね。BB の中ではもっとお安い商品もありますけれども、この商品は268円。コラボは麺屋からだるまさん、こちらのお店はもう閉店してますけれども、セブンさんでも名店機構でね商品をお出しになってる博多だるまさんが関係するお店で、こちらは実はこの動画なるはやで撮っちゃって、なるはやで公開してるんで順番が逆になっちゃってるんですけど、もうすでに収録済みの動画が1本ありまして、同じくセブンさんのからだるま旨辛卵とじ麺っていう商品を後々動画で公開するんですけれども、この動画はですね、見事この旨辛卵とじ麺が以前から発売されてたんですけど、セブンプレミアムに昇格したんですね。それをぜひお祝いしながらいただきたいということで撮った動画なんですけれども、その中でからだるまさんのことを細かくお話してますんで、からだるまさんのお話はそちらに譲りたいと思います。麺種別は油揚げ麺、内容量は 162g、130g、たっぷり。 130g の時、明星さんはだいたい湯戻し5分で必要なお湯の目安は 770ml です。だいたいこの辺の数字が揃うと、麺重量 130g、湯戻し5分、必要なお湯の目安量 770ml なんていう数字が揃うとですね、明星さんの汁なしはめっちゃ美味しい予感がします。はい、エネルギーは 705kcal。三大栄養素、それから食塩相当量を確認してみますと、どうしてもカップということで食塩相当量 6.4g、 これ若干高めになっちゃうんですけれども、全体の数値をですね、数字だけ見ると高めなんですけれども、比率で見るとそんなに飛び抜けて高いものとか低いものってのはなかったですね。で、買えるお店はセブンイレブンさんということで、以上この商品の概要でございました。具材に行ってから原材料読みをやります。これはニラですか？多分ニラですね。辛い系のバイプレイヤー、名バイプレイヤーですね。これは何ですか？キャベツ？うん、キャベツっぽい。キャベツだと思いますね。5分泳がされた割には結構しっかりしてるな、このキャベツ。美味しい美味しい。あと、お湯を入れる前の火薬を入れた時に卵を入れたんです。卵が見えたんですけど、多分これですね、卵ね。すぐ、ふにゃふにゃって言えなくなっちゃう。なかったことにされるみたいな。ふにゃふにゃって言えなくなっちゃいます。そういう卵でした。どれくらいですかね、見えるの。じゃあちょっと原材料確認しましょう。まず火薬から。火薬、卵、キャベツ、キクラゲ、ニラ。キクラゲ？あ、この人。この人ですかね、キクラゲ。細くなっちゃってるんで、ニラと区別がつきませんでした、見た目。はい、じゃあそのまま全原材料読みを進めます。油揚げ麺、小麦粉、国内製造、植物油脂、食塩、ソース。だそうだ。明星さんソース入れるの好きですね、麺にね。角屋食堂さんとかもそうでしたね。それからソース、あ、ソースっていう書き方なんですね。油脂加工品、植物油脂、香味調味料、糖類、甜麺醤、コチュジャン、味噌、香辛料、ガーリック、赤唐辛子、ペッパーかっことじ、醤油、ポークエキス、オイスターソース、豆板醤、香味油、サバ節エキス、タンパク加水分解物、卵黄油。すっげーいっぱい入ってる。これはわかんねえわ、一個一個は。僕が多分、タレに着目をして甘いって言ったの、甜麺醤ですね、きっとね。なるほど、なるほど。はい、わかりました。これはわからない。うん。そういえば、トマトっぽさなんて言いましたけど、
入ってませんでしたね。多分酸味系なんで、コチュジャンとかそういう方面から来てるんでしょうね、酸味がね。はい、残りこれだけになりましたので、一気にいただきます。ごちそうさまでした。ありがとうございました。ここでリピートするかどうかを判断するために他の在庫をスキップして早く食べてるわけで結論出さなきゃいけないんですけど、ちょっと考えていいですか？はい、ということで美味しくいただきました。どうもありがとうございました。ごちそうさまでした。はい、リスペクトタイムです。今回は明星食品セブンプレミアム辛だるま旨辛豚骨混ぜそばいただきました。今までその旨辛卵とじ麺実食の中でちょこっと言ったあの商品をいただいてきてる中で、細めでパツパツしてる麺の食感という部分に結構僕ハマってて、それに対する期待をこのまま混ぜそばに持ってきちゃうと、やっぱ全然方向性が違うなっていうところで、思ってたものとだいぶ違うんでちょっと戸惑ったっていうところはありますけれども、食べてみるとやっぱ美味しいです。美味しいです。ただ今までの僕の中の、もちろん言いはしませんけど、この混ぜそばランキングっていうのが僕のあって、それをひっくり返すような大きなインパクトではなかったですね。それをひっくり返すような大きなインパクトを期待しちゃったっていうところもあって、ちょっとあれと思った部分もあるんですけど、ただそれは美味しいっていうレベルをはるかに超えた上の話で、美味しくいただきました。どうもありがとうございました。ごちそうさまでした。カップ麺リスペクトの動画をご視聴いただきましてありがとうございます。チャンネル登録、それから皆さんの思い出のカップ麺、ご当地のカップ麺の情報などコメントでいただけるとありがたいです。今後ともよろしくお願いします。